はい、ありがとうございます。あまり守られてないですね。そうですね。そうですね。はい。これは軽いんで、自分見るの初めてです。ああ、そうですか。モニターもついてる。モニターというか、撮った様子、はい。やけん、今何秒撮ったとか、何分撮ったとか、そういうのが出てくる。わかるんです。今までのはなかったんです。最長でどれだけですか。4K で1時間。6K の HD の60p というやつだったら、1時間半以上は撮れます。じゃあ乗っていいですか。あとどうぞ。すいません。
一生懸命かけちゃう隣でもすぐ上がっていかせて。
はあと2回。これが最後に仕上げる。あともうすぐですね。日曜日。あ、大谷。隣だ。仕事も頑張って。もうちょっと下がってかね。よかです。ね。ここはから新しくこれに使ってし。
働くにってものですね。お互い。また、トラックへの積み下ろしなどでアユミーターを使用するときは、アユミーターが荷台にしっかりと固定されていることを確認してお使いください。
あ、これ並んでる。これどうやってただ、かかる人であれば、
やつも高いな。それで。ちょっと前の周り600あります。僕は